今日は東京エディション虎ノ門に宿泊します。ずっと泊まりたかったところなのですごい楽しみです。今回は3537の35階のお部屋になります。オープン。よいしょ。入って左手にクローゼットがあります。こんな感じの、あ、スリッパと、あ、すごいね、これなんか毛布みたいな感じの、すごいバスローブ購入もできるみたいです。17,600円。で、ここに引き出しがね、いくつか、これパジャマですね。なんか浴衣みたいな感じかな。こんな感じのクローゼットになります。で、その隣にバーカウンターがあります。すごいおしゃれ。これ煎茶とほうじ茶があってネスプレッソ、まあ、こんな感じでありますね。お水がこのエディションのお水、オリジナルな感じ、ナチュラルウォーター。一番上がグラスになっていて、ここにはトルとお茶と、これはお菓子かな。なんかいろんなのがいますね。で、こちらに金庫があります。上にもなんか、上が、おー、冷蔵庫、なんか美味しそうなジュースとかもありますね。で、こっちがお部屋なんですけど、左手洗面台になります。タオルもね、ちゃんとあって、こんな感じの洗面台です。これがボディーローションだ、エディションのボディーローション。ソープは石鹸タイプですね。石鹸タイプのハンドソープがあります。下にコップがある。ヘチマスポンジ、アメニティかな。ヘアブラシ、シャワーキャップ、カミソリ、クシ、歯ブラシなどありますね。ドライヤーはホリスティックドライヤーになります。いいやつ。で、後ろにどっちにしよう、こっちから、あ、お風呂だね。こっちがお風呂になります。こんな感じのレインシャワーもあります。こんな感じのお風呂で、右がお手洗いになってますね。すごい白ですっきりした感じの、天井が高い。ではお部屋を見ていきたいと思います。こんな感じのお部屋です。すごい広い。なんか動画上だと電気がチカチカ見えるんですけど、普通に実際は光ってます。で、こちらに壁掛けテレビとすごい長いカウンターがあります。で、ここに作業スペースかな。これどうやってやるのかな。こうやってやるんだ。ここにコンセントとか USB があって、マスクとかハンドジェルも用意されています。で、ベッドがキングになります。なんかこういった毛皮もあって、すごいおしゃれね。こんな感じになっていて、間接照明とかもね、あって、おしゃれですね。で、今回、アフタヌーンティーがついていて、ラウンジかお部屋で食べれる、どっちかで食べれるんですけど、お部屋で食べることにしました。こんな感じです。
黄色、めっちゃ黄色い。で、お部屋から東京タワーがすっごい近くに見えます。東京タワーが見えるお部屋になっていて、で、今飛行機が飛んでるんですけど、見えるかな。羽田空港が近いらしくて、飛行機が着陸するのが見えるお部屋です。夜はイルミネーションになるので、イルミネーションのタワーも撮りたいと思います。こんな感じのお部屋になります。東京エディション虎ノ門のホテルに宿泊に来ています。で、今回のお部屋がプレミアタワービューキングで51平米のお部屋になっています。アフタヌーンティー付きのギフト付き、ギフトがね、アロマキャンドルをいただきました。で、朝食付きで8000円のホテルクレジットも付いてるので、これがあのレストランとロビーバー、ゴールドバーエディション、あとエディション、スパ、トリートメント、ミニバー、ルームサービスでご利用できるので、夜ご飯のルームサービスで使おうかなと思います。で、アロマキャンドルがこんな感じのすごいブラックのおしゃれな袋に入っていて、これですね。おー、すごい真っ黒、こんな感じの、かわいい。すごい匂い、アロマは東京エディションに入った時の香りと同じ匂いのアロマになります。キッシュ、アプリコット、ピーチ、マンゴー、マンゴーって感じで、なんか黄色い系、イエローなアフタヌーンティーになってます。ラウンジで食べるとドリンク、フリードリンクみたいなんですけど、お部屋で食べるとこれ、このお湯一杯になるみたいです。何にしようかな、バニラにしよっかな。バニラルイボス飲んでみたいと思います。結構うまい。すごいバニラの香り、おいしい。すごいバニラの香りがする。何から食べようかな。これはパプリカとオレンジの冷たいスープ、ちょっと飲んでみます。すごいパプリカ、めっちゃパプリカ。で、探すのってさ、いつも分かんない。アフタヌーンティー、かわいい。ではゆっくり食べていきたいと思います。ルームサービスが届きました。すごい混んでるみたいで、40分ぐらいかかったかなって感じですね。で、こちらがローストポークのラーメン、食べるときにスープを入れるみたいです。
て、あと野菜カレー玄米にしました。あとコーンスープ、これも食べるときに入れるタイプみたいですね。で研ぎ皿も用意していただいて、こんな感じです。美味しそう。ではゆっくり食べたいと思います。結構たくさん入ってる。もう一杯ぐらい飲めそう。すごい具沢山です。美味しそう。おはようございます。朝食に巻きました。メニューはこんな感じになります。あ、朝食が来ました。すごいいろんな食材があって結構ボリューミーです。では食べていきたいと思います。今回は東京エディション虎ノ門に宿泊してきました。と地下鉄もすごく近いし、東京タワーもこんな感じで、この映像よりも実際の方がもっと近くに感じます。ご飯もすごく美味しくて、朝食もルームサービスもとても美味しかったです。とてもいいところなので、よかったら泊まりに来てみてください。今回もご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録まだの方はチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではごきげんよう。